失礼しました。金平君って今部活がもう引退したの？はい、引退しました。本当、高校でもサッカーするの？はい、高校は行かれてます。え？どこ？明秀学園です。何学園？明秀日立です。明秀日立？今、どこに住んでたっけ？東京の葛飾市。葛飾の方。え、日立？レーソル？明秀日立っていう高校、はい、そこ強いの？全国ペースタイプ。あ、ほんと？え、何県？茨城？茨城です。あ、そうなんだ。茨城で今そこが一番強いの？そうなんだ。中学は強かったの？中学はこの大会から そうなんだ。でも3年生で引退しちゃって、うん、でも1年生とかの練習絡めるんですけど、うん、まあそうだよね。心探して、うん、おー、さすが。まああと、そっか、4ヶ月あるからね。ちょっと何もやんないともったいないからね。え、高校の練習にはやっぱ入学してからじゃないといかないの？春休みから？春休みから行きます。あ、本当？春休みから。そこ私立？そうなんだ。じゃあ、あれ、選抜されたメンバーが集まってくる感じの。おお。あれ、特待制度とかあるの？特待制度。内定が決まってきたら。うん。おお。金井君は特待生？なんですけど、なんかあの学校シーツなんで、中学校が、うん、なんか推薦書出せなくて。あ、そうなんだ、推薦なんだ。内定で頑張って、うん、寮は、うん、あ、そうなんだ。なんで葛飾から茨城に行こうと思ったのよ？東京って都市にあって強い子が違くて、うん、だから、なんかこう高校選びに近くて、うん、千葉県だとレベル高すぎるんで、うん、こうサッカー続けるか続けないか迷ってて。あ、本当に、はい、なんで？いや、なんかこう普通に高校生活の中なんかサッカーがしやるかみたいな感じだったんで、うん、あのそのそこの練習場行って、うん、声もらえなかったら普通に高校生活の中に戻ってもらう。なるほどね。やったほうがいいよ、絶対サッカー。青チームチェンジ。青チーム、
ダブルタッチ。さすがフロアスタン。お疲れ様です。